オル様。葵ちゃん、ああいかんいかん、のんびりしてたら提出日に間に合わないよ。風呂上がりの茶は小僧ロップに染み渡るって。ティーナ、人の部屋に入るときはノックくらいしろよ。なんかおる知らん中でも泣けたに。な、懐くな。シャンプーの匂い。下のお隣さんって仲良しおばいかおる。離れろコラ。こんなところを葵ちゃんに見られてもしたら、あ、違うんだ。太子ちゃん。うん、大臣。どうもこんばんは。はい、わかりました。では桜デパートの代表者月例会はその日取りで。ん、あ、いえ、こちらの話です。はい、わかりました。横浜店の3月決算分に関してはそのように処理を。はい、それでは失礼いたします。そうですか、カオル様の後輩の方ですか。うん、水月妙子ちゃんって言うんだ。すみません、突然お邪魔しまして。こんな夜遅く一体何があったのですか。クビになったとよ。クビ。はい、ついさっきバイト先をクビになっちゃいました。もうあ、ごめんなさい。それでそのバイトというのは。住み込みのハウスキーパーだよ。住み込み。はい、だから私住むところがなくなっちゃったんです。それでここへ。はい、ティナ先輩が何かあったらいつでも相談に乗っちゃるって言ってくれたのを思い出して。そうやったんか。ええよ太一、私何でも相談乗っちゃるよ。可愛い後輩のためなら一肌でも二肌でも脱いじゃるって。あの先輩。あ、胸揉まないでください。あ、ごめん、つい癖で。お前な。先輩、私どうしたらいいんでしょうか。困ったね。あ、そうだ、いいこと思いついた。たい大臣、ここで働けばよかよ。そうすれば住むところもバイトも一挙に解決ばい。え、ティナ、何言い出すんだよ。な、よかやろ、大家さん、まだ空いとる部屋もあるし。え、ティナ、お願い。ティナさん、事情を聞いた以上私も妙子さんを雇って差し上げたいです。本当に。でもそういうことを決めるのは私ではなく雅さんなので。え、管理人さん。そうなんか。いいんです、私が悪いんです。ご迷惑おかけしました。さよなら。あ、妙子ちゃん。あ、雅さん。すいません。話は分かりました。え、雅さん。それじゃあもしかして。あ、管理人さん、大事を雇ってくれると。ちょうど人手が足りなくて困っていたところです。あ、ただし明日丸一日技能試験を行います。それに合格したらハウスキーパーとして認める。それでいいですね。はい、ありがとうございます。頑張ります。よかったな大臣。はい。そのフィギュアは食べられません。魔法少女ですから。いつまで寝てるんです。ハウスキーパーは誰よりも早く起きる。常識ですよ、そんなこと。す、
すみません。あ、着替え着替え。今までもハウスキーパーをやっていたんですから、当然食事は作れますね。はい、大丈夫です。あれ、何です？お味噌汁の出汁はどこにあるんですか？桜庭家では化学調味料は一切使いません。出汁は全て天然です。え、あ、はい。朝食の用意ができたら、カオル殿とティナさんを起こしてらっしゃい。はい。先輩、先輩、起きてください、朝ですよ。うん、もう少し寝かせて、葵ちゃん。先輩、起きてください、先輩。うん、もう少し。ドギャンスト、カオル様、今の悲鳴は。青ちゃん、これはその、いやー、カオル、バリエロか。バカ、違う、タイコちゃんが倒れ込んでこうなったわけで。タイコさん、すみません。へえ、美味しそうじゃない。すごいやん、これ全部タイチンが作ったと。はい、頑張って作りました。では早速いただきましょう。そうですね、いただきます。お、アサリの味噌汁か。やっぱ朝は一杯の味噌汁からやね。ジャリ。あの、何か。太子さん、砂抜きはしましたか？砂抜きって何ですか？ごめんなさい。気を落とすなって、太一。そうそう、失敗は誰にでもあるんだから。でも応援してるから元気出して。根性たいね、太子ちゃん。先輩。あなたも応援してくれるの？先輩、ありがとうございます。私、頑張ります。そうそう、その行きたい。はい。いいですね、少しでも汚れが残っていた場合は何度でもやり直させますからね。はい、頑張ってお掃除します。太子さん、そんな軽い磨き方がありますか？もっと腰を入れなさい、腰を。はい、腰。そうそう、腰。太子さん、ちょっと。いい、もう結構です。太子さん、あなたはクビです。クビ。そんな、待ってください。話しなさい。太子さん、話しなさい。お願いです、お願いです、みやびさん、私頑張ります。しないでください、みやびさん。何か他のバイトを探しなさい。私、ハウスキーパーになりたいんです。どうしてもなりたいんです。あなたには向いてないわ。あ、みやびさん、お願いします。もう一度ちゃんとやりますから、お願いです。頑張りますから、私一生懸命やります。だからお願いします。太子さん、どうしてそこまで。
の手伝ってください。え、でも私はもう。さ、やりましょう。太子さんって頑張り屋さんなんですね。え、すごく努力しているのがわかりますから。大家さん、私はただ簡単に音を上げたら実家の母に申し訳なくて。え、うち母子家庭なんです。父は私が小さい頃に亡くなっちゃって。それからはずっと母が女手一つで私を育ててくれたんです。脱ぎなさい。はい。母は何にでも一生懸命で、どんなことでもできました。ねえお母さん、太鼓お腹すいた。うん、もう少し待っててね。すぐ美味しいのできるから。私はそんな母をずっと見てきました。だから私、少しでもあの母みたいになれたらなって。このバイトを。それであんなに頑張らなくちゃダメなんです。私すっごいドジだから、いっぱいいっぱい頑張らないと人並みになれないんです。でもハウスキーパーは私には無理かもしれないですね。太子さん。いいえ、そんなことないですよ。え、私も同じでしたから。私も以前はすごく不器用で、何をやってもうまくいかなくて、いつも宮城さんに怒られてました。大家さんが？でもちゃんと家事をこなせるようになりたくて、一生懸命努力したんです。だから大丈夫です。なりたいって気持ちがしっかりあれば絶対になれます。大丈夫。大家さん、ありがとうございます。私頑張ります。よし、それじゃあ残りの洗濯物を干しちゃいましょう。はい、どうぞ。カオル様。葵ちゃん、あのレポートの方は？順調だよ。晩ご飯までには終わるかな。そうですか。お茶をお持ちしました。少し休んでください。カオル様。え？太子さんってすごい人なんですね。ん？私には両親がいて、何不自由なく育てられたから、太子さんのような苦労を知らないんです。だから私、太子さんに対して心苦しくて。葵ちゃん、葵ちゃんだって頑張ってるじゃないか。でも私はもう辛くないから。前は心で思うことしかできなかった。でも今は毎日お顔を見ることができる、触れることができる。私は今とても幸せなんです。だからカオル様、わがままな私を許してくれますか？葵ちゃん。カオル様。先輩、失礼します。ん？何やってるんですか？え、いや、別に。はあ。どうしたの？何か用でもあるの？あ、はい、大家さんを見ませんでしたか？いや、見てないけど、どうして？お風呂を掃除しようかと思ったんですけど、洗剤が見当たらなくて。だったら、宮城さんに聞けば。お部屋から出てらっしゃらないんです。あ、そう、それは困ったね。はい。あ、すみませんでした、レポートの邪魔しちゃって。他を探してきます。あ、葵ちゃん。あったかい。太子さんのところへ行ってきます。うん。でも、もう少し。
少しだけ。太子ちゃん苦戦してるみたいだよ。カーリ兄さん厳しかもんね。バッテンなんとか合格ばさしてあげたか。ディナ、夕食どんな料理が出てもうまいって褒めよう。お、任しとって。九州女は我慢強いっちゃけん。よし、力を合わせて太子ちゃんをハウスキーパーに。夕食ができたのですね。は、はい。太子さん、これがダメだったら分かってますね。はい。おお、豪華だ。ここで洋食なんて初めてだよ。とっても美味しそうですよ。いいな、ティナ。おう、覚悟はできとばい。皆さん、冷めないうちにいただきましょう。 はい、いただきます。あれ、おお、どれもバリうまやん。タイチすごか。本当ですか。ありがとうございます。本当に美味しいです。太子さん。は、はい。明日もこのくらいのレベルでお願いします。え、ってことは、イエーイ、合格たい。あ、私やったね、太子ちゃん。おめでとう。コングラチュレーションアンドウェルカム、タイチ。私、洋風料理は苦手だから、今度太子さんに教えてもらわなくちゃ。あ、おいさん、ありがとうございました。あ、ちょ、太子さん、私は別に。よかったですね、太子さん。は、はい。葵様、よろしいでしょうか。はい、どうぞ。失礼します。みやびさん、どうかしましたか。キッチンに忘れ物をされていたので。は、太子さんのものかと思ったのですが、中を見たら葵様の字はわかります。みやびさん、あの、私。それでは、私はこれで。え、みやびさん。はい、何か。ありがとうございます。おやすみなさいませ。おやすみなさい。わかりました。私もっと頑張りますから。皆さんの温泉旅行に混ぜてもらっちゃった。嬉しいな。それはようございましたね。愛より青し、原用。男と女は向かい酒？なんでしょうね、葵さん。